ここ置いとくもの。ヒロシ2号線に逃げてるからよ。今作ってる。5秒。お疲れ様でした。どうも。遠いところちょっと遠く。いただきます。水だからね、一気はしないよ。一人だけでいい。裏切り者。すいません。どうしたんでしょうか、あの人は。やっぱ忘れてる手がさ、じゃんじゃん、いただきます。お前大変だよ、こっちはこの頃は。もう暴風なってるやつが立ってるのが精一杯だぞ、今日は皆さん無事に見つけてよかったですね。はい、乾杯。お疲れ様。イエーイ。お疲れ様。お疲れ様。この面倒く天気がね、火は大丈夫なかった。いた？何ですか？何です？ヒロシです。あ、そう、ヒロシです。はい、どうも、乾杯。お疲れ様でした。イエーイ。スミノって何だっけ？これロシアの酒なのかな？
悪ガキのこの顔。ひどいしねえ、本当に。結構いきますよ。